引っ越しで足が取れてしまったと SOS。100 年前の美しい飾り棚です。でもガラスが無事で本当に良かった。原因を調べて職人もびっくり。ビス穴があるのにビスがない。なんと100年間当時の接着剤だけで頑張っていたんです。劣化した接着剤を取り除き、ビスと合わせて強固に再固定。大切な思い出、私たちが次の100年へつなぎます。